続いて秋川雅史さんの千の風になってをお送りいたします。原曲はテノール歌手らしい悠々とした歌声が特徴ですが、今日はソプラノの美しい歌声でお聴きください。歌は引き続き沼田桃子、伴奏は遊佐由紀香でお送りいたします。続いては嵐のハピネスをお送りいたします。ジャニーズファン、そして嵐ファンの方、たくさんいるのではないでしょうか。ちなみにハピネスとは日本語で幸せという意味です。会場にお越しいただいている皆さんが幸せになりますように願いを込めて演奏いたします。